画像、女性運転士ばかりを撮影する撮り鉄が炎上。死亡。同類見を、撮り鉄が撮り鉄を嫌うという行為をよく見かけることがある。今回は、いろんな方面に迷惑をかけている撮り鉄にまつわるスレを紹介しよう。今まで安すぎた ?SL 列車、引退だけでなく値上げも増えた事情。JR 各社が指定席料金アップ。全部美人運転手シリーズですけど、本当に全面展望を体感させるために撮ってんの？女を撮りたいだけじゃねえの？乗務員が全く映らないように配慮している方たくさんいるんですけどね。こういうの普通に逮捕してほしい。駅のホームから電車入ってくる時に撮影してるかと思ったら、乗って張り付いてるのかよ。半分業務妨害だろ。いつまでマスクしてんだよ。顔出せ。乗り鉄なのか撮り鉄なのか。撮りメス。ちぐわー。電車と女どっちかにしなさい。エロ鉄やん。むしろ逆差別解消への起爆剤やん。こいつに怒る鉄オタは偉い。こいつは人間としてはノーマルだけど鉄オタとしては、鉄オタの風上に置けないようなクズだわ。鉄オタの風上に置けないクズイコール真人間なのは笑うわ。鉄オタの風上にいるほど置かれたいか？風下に置かれたら臭そうじゃん。風上に置くと風下に匂うと思ってた。こういうバトル好き。ただの盗撮魔定期。定期言いたいだけ定期。定期。これは乗りたい、二つの意味で。こういうガツガツした男がモテるんだよね。鉄オタの時点でモテないよ。一番前の車両に乗ったらいつも見てるけど、あれ飛行機みたいに自動運転でもないみたいだし、どうやってタイミング取ってるんかな。実際に乗るまではシミュレーターで訓練するんやろか。俺は電車でGOやったことあるから、どうやってタイミング取ってるかは知ってるわ。先輩からブレーキ開始の目印になる建物だったり、支柱だったりを教えられる。なんか非効率だな。ブレーキの目印の看板を統一して設置するのはダメなん。設置したらルールになって責任が発生するからな。停止距離表はあるが、積雪などで見えなくなったら困るよね。だから複数の目標を覚えておく。ほぼ自動なはず。ちなみに仮面みたいなの取れたら、次は客乗せた営業列車で練習するんだぞ。ぶっちゃけ、おっさんが女を盗撮した動画アップしてるだけだよね。美人、鉄オタ調べなんて全く参考にならん。コロナ禍でマスクつけ出したから、ほとんど美人運転手やろ。小屋撮り鉄に一本取られたわ。鉄道会社の採用試験で撮り鉄ってまず落とされるらしいね。気持ち悪いやつしか存在しないし、そらそうだよね。俺が面接官ならむしろ逆に撮り鉄を採用するけどな。高確率で発達丸買いだから。就活中に都内の某鉄道会社の説明会に行ったんだけど、〇〇系はいつ置き換わるんですか？とか、研修は〇〇車庫でやるんですか？とか、変な質問ばかりしてる鉄オタたちがいてな。まともな質問ができなかったことあるわ。説明会後、仕事の質問ができなかった、って他の就活生が怒ってたね。前にとある鉄道会社の説明会に行ったが、いかにも鉄オタといった見た目の青年が、〇〇系はいつ頃運用から外れるのでしょうか？と質問してて、殺意を覚えた。貴重な質問タイムをこんなクソみたいな内容で潰されたと思うと、悔しくてたまらない。こんな奴が面接来たら、取るのか？鉄オタ。鉄道の仕事の内容なんざぶっちゃけ質問する意味ないだろう。わかりきってる。撮り鉄の質問の方が正しい。高校の同級生に阪急電車のマニアがいたけど、これはマジ。普通に明大卒業してたのに阪急落とされてたわ。電車は好きだが仕事は嫌い。撮り鉄って知識が偏ってるから、言うほど鉄道知識ないからな。前に何かのテレビ番組で鉄オタと現役鉄道職員で、鉄道クイズ対決してたけど、結果は鉄道職員の圧勝だったし。電車には詳しいがルールは知らないからな。同じ動作、自分の周りが決めた動作しないと発狂してるもんな。そんな奴雇うのはリスキーすぎるわな。普通に法律破って撮影とかする奴らだらけだから、そんな奴ら雇ったら守秘義務とか社外費無視して、情報を撮り鉄の知り合いに流したり、下手すや勝手に社の敷地に撮り鉄を入れかねないからリスク。鉄オタを隠しつつ採用試験をくぐり抜けて、鉄道会社で働く鉄オタもいるにはいるらしいが、ただ少数派みたいだ。まともな奴は普通に採用されてるよ。自分が落ちた理由を鉄オタだったってことにしたいんだろ。まともな奴は公の場で自分が鉄オタだと公言しないからな。たくさんいるぞ。隠して入ってるのかもしれんけど。鉄オタでも JR 入社してる人知り合いに何人かおるで。見ればわかる外事系は面接で落とされる。おっしゃる通り電車の話をする奴は落とされる傾向が強い。話し方、受け答えで発達丸外貨はわかるからな。女だ。と思うのはわかる。ワンチャン交尾できる。と思うのも、動物の生殖反応としては間違ってないと思う。女だ。美人だ。とかで盗撮するのは意味不。そういうタイトルの動画は再生数が増えるから、こいつは金が欲しいだけ。俺らリベラルで撮り鉄さんを守るぞ。
割と需要ありそう。努力して、夢を叶えて運転手になったお姉さんを見て、撮り鉄は虚しくならんのか？撮り鉄は別に電車運転したいわけやないやろ。ついに撮り鉄が性欲に向き始めたか。有害すぎる。いや電車見て興奮覚えるより、人間としてこっちのが健全だろ。確かに。電車見ても興奮するより神聖な気持ちになっとるやろ。こういうのって三脚立てて撮ってるんか？邪魔くせえ。女を盗撮する行為を撮り鉄だからとごまかしてるだけだから、そりゃ電車が好きな撮り鉄は怒るわな。グラサンかけるとかしたら、それだけでも撮らなくなるぞ。先頭車両を女性専用にしたらいい。映画好きと映画館にいる可愛い女の子好きぐらいの差があるから、一緒にしないでくれ。鉄道オタクと性欲を組み合わせた結果。ワンチャンあると思ってんだろな。鉄からの進化で撮り始めたのかな？カメ子からの進化系で鉄に行ったのかな？鉄っていう最底辺からさらに下に行くってのも、なかなかやな。俺はカメ子よりカメオの方が好きだな。チーグーばかり撮って X で晒し物にしてる女もいるし、どっちもどっちでは？チーグーばかり撮るってチーグーが好きなんやろな。どの方向からも嫌われてそう。同じフェチかなと思ってしまった。俺はうなぎフェスの方が好きだな。いい動画ですから続けてください。基本、運転手とか映したらダメじゃね？その通り。車窓動画は運転手にモザイクかけるのが当然のマナー。それなら女性がどうとか言ってる奴らもずれてるってことか。別に問題ないよ。嫌がる人もいるけど、気にしない人もいる。嫌がる人は撮らないでって言ってくる。いやあかんだろ。そういう勝手なこと言ってるから、撮り鉄って叩かれんだよ。なんであかんの？お前も全く知らない奴から無許可で撮影されて、YouTube や SNS に上げられても問題ないならいいんじゃね？試合出れねえぞ。頭おかしい。先に映していいですかって聞けよ。黙って撮ったら盗撮やん。君の盗撮の基準がおかしい。シュポシュポ。撮っていいなら俺でも女を選ぶけど。そりゃ女目的ってわかるやろ。風景なら人入れんやろうし、おっさんが入ってたらうざいやろ。こんなのと撮り鉄を一緒にしないでもらいたい。まだこっちの方が話とか通じそう。スレタイの思考が面白すぎる。マニア心をわかってるな。需要あると思います。美人運転士シリーズなのに、女映さなくてどうするんだよ。こういうことしてると車高幕下ろされて、前面全く見えなくさせられるぞ。自分で自分の首絞めてることに気づけよ。撮り鉄的にはそっちの方が美味しいんじゃない？金髪認めてギャルみたいにしたら防げる。撮り鉄は多分そういう女嫌い。どっかの芸人かよ。電車とか好きそうならそうなのかもな。俺は美人運転手に興味があるからな美味しい。優しそう。電車には興味ないけど女性運転士は興味ある。JR 東海は運転士にサングラス推奨してゆくからな。ざまあみろ。江ノ電の女性運転士さんは可愛かったな。普通にセクハラだろう。勝手に女性の容姿を信憑して動画に上げるのは。一般人からするとキモすぎる。だけど、外事の鉄オタからすると女神みたいな存在なんだろう。怖すぎ。運転手盗撮シリーズじゃんもうこれ。いくら正面じゃないから肖像権ないって言ったってやりすぎだよ。覆面被って運転すればいいだろ。好きな鉄道と可愛い運転手の取り合わせって最高の絵じゃん。男の趣味を JK にやらせるアニメと何が違うんだ。メトロ鉄か？鉄道会社が動かないといけない案件やろ。盗撮鉄ってジャンルがあるらしいな。ただでさえ死んでほしい連中なのに、さらなる悪用を積むとかなんなの。人類悪でも目指してんの？仕草可愛いな。肩凝ってるんだな。最初はただ全面展望を撮るだけの鉄オタだったかもしれない。女性運転手の時にバズってしまい、金の魔力に負けたのだろう。知らんけど、これも撮り鉄のジャンルなんじゃない？線路に入るような奴らよりはマシな気がする。明らかに運転手撮ってるチームいたら、真横でとか言いながら画面映り込んで妨害してやりたい。運転手って楽そうだよぬ。いやこうだろ。鉄オタ、お前だけ抜け駆けはずるいぞ。俺だって我慢してるんだ。盗撮はいかんけど、以前後輩の新人男を指導してる女車掌は良かったな。一つ忘れてない？とか、オッケー。やるじゃんとか乗務員室から丸聞こえで、正直股間に来た。ハイブリッドは危険すぎる。再生回数上がるからな。回してるやつを叩くべきでは。わかったよ。もう撮り鉄やめるわ。じゃあな。アイデンティが感じられる。うわぁ。後ろの窓に日よけみたいな目隠しでも、つけた方がいいよ。ホームにいる女車掌のケツだけ取りまくってるやつもいただろ。女性運転手が珍しいからコンテンツになるだけであって、全体の半数以上が女ならコンテンツにならんのでは？働けよ。これイケメン運転手で動画出したら波風立たなそう。対象が女だと盗撮って言われるんだな。人としてどっちが正常なのか判断が難しい。優劣をつける必要は全くないと思うんだが。賢いな。もう女は一生マスクしてるだろうなこれ。東海道線の茅ヶ崎駅でビデオ撮影した女性車掌さんが怒られた。西山直樹。
チャンネル登録者数235人。2020年8月29日に公開。女性車掌さんが好きだったので、ビデオ撮影した女性車掌さんが怒られた。女性車掌さんにビデオ撮影して欲しかったんですので、突然、女性車掌さんが怒られた。女性車掌さんは、なんて言ったのは、撮らないで、と巻かれた。注意されたことだ。これからも気をつける。僕は、電車の旅と撮り鉄ですので女性車掌さんの見るだけことと、もし、女性車掌さんにビデオ撮影に撮って欲しかったなと思います。例えば、スタイルとか美人とか可愛いところなどです。ご迷惑おかけしました。長い文章大変失礼いたしました。何言ってるかわからなくて草。本物じゃん怖すぎるわ。日本語でオケ。ほんまもんやんけ。これがスクリプトか。怒られてしょげてるのはわかる。もう少し国語力を鍛えていただきたい。これすげえな。ケンブリッジ大学コピペを思い出したわ。フェチってやつですかね。いろんな奴がいるもんだ。発射往来。かっこよく仕事してるところを撮られてるだけだから、あまりキモいコメントとかついてないなら、本人も悪い気はしてない可能性あるな。騒ぎすぎるのもね。顔見えないのに美人運転手ってどういうこと？セクハラで訴えられろ。女運転手なら電車好きだろうし、俺も電車好きだからワンチャンあるかも、とか思うんだろうか。再生数増えるなら何でもやるぜ。そういや、去年からバスや鉄道の運転手の名前提示が、義務じゃなくなったんだよね。過剰なクレームへの対策もあるだろうけど、チーグーの女性運転手や車掌へのストーカー防止も起きそう。何があかんのです？すれたい女神転生ばかりに見えたわ。興奮すると、ポッポー。って叫ぶ撮り鉄なら許せる気がする。でもそいつら夜の連結狙ってるんだぞ。夜の連結草。昼夜は問われない気がする。鉄オタのキモいとこは、鉄オタのくせに一丁前に性欲が強いとこよな。チーグーの分際で盛ってんじゃねえよ。電車と性欲を同時に満たしてるだけだよな。知り合いにもこんなような奴いるけど。でもお前ら見るじゃん。本当に心の底から気持ち悪いな。電車鉄より女性運転手鉄の方を我々は支持します。これ撮り鉄から粛清されるだろ。電車を撮る際に映る車掌にすら文句つけそうな連中だし。どうせ好き放題やってんだから、女性運転手鉄がいてもいいじゃん。女性の足を引っ張るなよ気持ち悪い。真面目に働いてるだけで目をつけられるとか気持ち悪い。おっしゃる通り。乗客の命を預かり、安全第一で運転しているのに、気が散るようなことは厳に慎んでほしいものだよな。真面目に働いてるのと、エロさは関係ないからな。鉄オタでも性欲の方が勝つのか。セクハラだろこれ。きっしょ。オスとしては電車だけ撮ってるやつよりは、まだ理解できる行動ではあるが。ほらね、男女雇用機会均等法なんてするんじゃなかった。ほんとお前らは女が好きか嫌いかわからない生物だな。乗られ鉄。撮り鉄って人間にも浴場できるんだ。肖像権の侵害じゃん。しかし可愛い耳同じだな。俺もこの場にいたら釘付けになる。乗り鉄とかいう、今まで無害だった人らまで風評被害もらうやつだな。傍若無人な撮り鉄は人ならず者へと化していた。もはや怖いものはないようだ。続いてのスレは、こちら。撮り鉄の一日を台無しにする方法が見つかる。特急列車の窓から乗客が右手を突き出したため、撮影が妨害されたと、鉄道ファンが X 上で写真などを投稿して、怒りをあらわにしている。右カーブを曲がるタイミングで、前から1、2車両目ぐらいの右側の窓から、白い上着の袖をまくった右手を出している。この図柄の写真は、何人かの鉄道ファンが2024年4月21日に X 上で投稿した。この手出しのせいで、写真撮影が台無しになったと怒っていた。この日の朝は、北総鉄道の北総春祭りに合わせ、京成線東成田発千葉ニュータウン中央行きの臨時特急電車が、北総線を走っていた。祭りは終着駅近くの駐車場であり、ステージイベントなどが行われた。手出しのせいでゴミった。松飛第 25B 総員玉砕。白い袖のやつ、ボコりたいね。これはさすがに落とし前。撮り鉄、金返せ。わい、師匠。金返せ、じゃなくて、金だろ普通に考えて、じゃなかったっけ。あたおかの撮り鉄は嫌いだが、電車からここまで手を出すのも危険行為なのよな。電鉄会社の方で電車にこういう装置をつければいいんじゃね？運転席の隣に電光掲示板で危険とか出せばいいんじゃね？窓からなんか出すのが危険行為だから。野球場で飛ばす棒みたいな風船とかどうだろう。電柱にぶつかっても危なくないし。お前は修正を理解してない。公式化した途端に奴らはそれ目当てで群がるぞ。こんなに出さなくても良いんじゃない？ちょっとでも奴らには効きそうだし。飯馬。手を出した奴はむしろ狙ってやったんじゃね。走行中の列車から左に手を出すのは禁止されてるから、下手に真似すると車掌や駅員に怒られるよ。気をつけろ。これね、普通の電車から腕一本ってのがダメやねん。普
吹き抜けのトロッコ列車みたいにみんなが手を振ってくれる図なら、そういう楽しそうな雰囲気が絵になるから、むしろいいんやけど、普通の電車でこれは台無しよ。江ノ電2機のは逆に味があって俺は好きだけどな。あんなのそうそう取れる図じゃないし。俺は様式ある撮り鉄、みたいな語り口だけど、とどのつまり構図の邪魔をするなって話じゃねえか。新ジャンル振り鉄か。すれ違いで手がなくならないか心配。あれだろ、車から手を出して感じる風速は丸いと同じ感触ってやつ。やったけどちゃうやん。騙された布を一枚置くのが重要なんやで。全然ちゃうやないか、噴死。触ったことないからわかんない。電車に乗ってて撮り鉄の集団が見えたら、窓から手を出せば撃退できるわけか。お手軽にできて見バレもしがたいから良い方法だな。乗り鉄に流行らせれば効果抜群じゃね？因果応報、身から出たサビ。撮り鉄のマナーの悪さがそのまま返ってきている。ググったら山ほど出てくるもんな納得。これ好き。野獣先輩貼ったやつもいたな。連邦クッソワロス。先頭に液晶パネルつけて、撮るなボケって大きく表示される仕組みをつけるのもいいな。盗撮は犯罪です。もう面白いかも。もっとも撮り鉄を挑発でき、かつ電車の安全にも問題ない行為と考えると、やっぱダサい写真や広告を窓や車体の前面に貼ることになるんかな。撮り鉄をしたり邪魔な脚立とか倒したり、とかは、結局駅員さんに迷惑かけることになりそうだし。これやったやつも撮り鉄だろ。お前らの隣にいるやつかもよ。野獣先輩や連邦を汚物扱いするのはやめて差し上げろ。真の鉄オタはこういうものも含めて楽しむのでノーダメージ。こうやって魔除けの札ってできるのか。次はすれ違いざまにペイントボールばらまいてあげよう。先頭車両の正面に広告スペースを作って、なるべく人の顔が映ってる広告物を入れるのが良さそう。冒涜とかいう発想が情けないよな。普通は電車から手を出すのは危険ですってなもんだけどな。これ JR が正式にやれよ。撮り鉄がやる気をなくす掲示物とか。ゆとりの楽しみを奪って何が楽しいのか。マナーの悪い撮り鉄を排除するためにも、通常走行の電車は広告募集してベタベタにダサくすればいいと思う。有料の撮影会の時のみ広告外すとかさ。撮り鉄が一番重視するのはトレカと同じでそれがレアかどうか、その日だけとか期間限定のが撮れると嬉しいので、広告つけてレア度が上がると、費用がかかるから期限のない広告なんてない、余計に撮りに来るぞ。手を出すのは危ないけど、ポスターなら安全だな。もちろんポスターの内容の検討と、汚れが残らないようにする気遣いは必須。これ北斗星のラストランか。さすがに草。大切な思い出を汚されるこちら側大多数の人間の気持ちを、よく考えてほしい。どんな思考回路でゲマルビデオのキャプチャを、北斗星の、しかもラストランの窓に貼り付けるのか。北斗星の全てを冒涜した彼を、たとえ神様が許しても僕は絶対に許さない。わい、みんなは愛のこと待ってたんやな。手を振って答えたろ。カメラ向けられたら手ぐらい振りたくなるよね。撮り鉄も危ねえが客側も危ねえ。これが喧嘩両成敗やね。写真撮るために散々迷惑かけてる人らがいるのに、自分がやられたら人の気持ち考えられないのかってキレてるの笑えるな。モザイク貫通先輩好き。ゲマルビデオのキャプチャーって草。ラストランは、邪魔するなよと思うわ。ラストランを邪魔したいんじゃない。電車ゲージの邪魔をしたいんだ。撮り鉄もあれだが、他人の楽しみの邪魔をすることに喜びを感じる人間にもゾッとする。正直妨害する奴もちょっと障害持ってそう。化け物には化け物ぶつけんだよ。お分かりいただけただろうか。化け物に化け物ぶつける理論ほんま好き。映りたがりのようけども VS チーグインキャ撮り鉄。はい。争いは同じレベルうんぬん。日本撮り鉄が一般人に迷惑かけてる動画を見ると気分が悪くなるが、日本撮り鉄同士の争いは大好きで、腹抱えて笑ってる。日本撮り鉄の群れが罵声を浴びせ合って、腕折れたとか叫んでる動画をもう一回見たい。ジャマルオタが警備員に連れて行かれてる動画とかも好物やったわ。これ草。お待たせ。ワイなら先頭にいる車掌さんが手振ってるようにしたい。心霊写真。右折するとこだったんやろ。しょうもな。撮り鉄以上にしょうもない。めちゃくちゃ笑った。心霊写真やろと思ったら同じこと考えてるやついて草。シャツが見えてなければ芸術点高かった。当時話題になってたけど、この写真とか面白いと思うんだけどな。自転車の人一平みたい。怒りたいとかいう単語、小学生以来使ってないわ。少なくとも手振ったりポスター見せたりしてる奴らは、運賃はちゃんと払ってるわけで、そういう意味では撮り鉄とは比べ物にならんほどマシ。あとあいつらって実際できるでもないのに、怒りたいだの殺すぞだの暴力的な言動多いよね。感心できない行為してるにしても、運賃ちゃんと払ってる側と、金も払わずに鉄道会社と他利用者に迷惑しかかけてない連中とじゃ、比較にならんな。JR 京都線の山崎駅あたりに洋さんおるで。サントリーのウイスキー工場の南らへん。
これ撮り鉄に、撮る電車の座席全部買わせれば問題なくない？ただで撮ってて文句って盗っといかだぞ。撮り鉄が意地が絞ってるの最高に草。撮り鉄って人生減点方式でしか生きてないから、減点方式しかできないんだよ。せや、撮影スポットを囲んで有料にしようぜ。ここがベスポジだよ。って宣伝して、一定料金払ったやつだけ誰にも文句言われず撮影したら？もちろん人数制限抽選で人数制限したらいい。それ以外の違法になるような場所や、地域の人の迷惑になるところでの撮影は即検挙な。許さないとかボコスとか言っても、金払って乗ってる乗客の方が明らかに上やし、そもそも撮り鉄がおるスポットと認識してなかったりしたりしてな。撮り鉄のこういう攻撃的なところが嫌われるんだよ。ワイも大嫌い。滅びればいいと思ってる。撮り鉄にいじめられたのか陰キャ。撮り鉄が陰キャの集まりだけどな。子供取り上げて母親に謝罪させた撮り鉄の話知らんのなら黙ってろ。犯罪者じゃん。そうだよ。今の世ならその場で私人逮捕もやっていたのかも。当時はその言葉を知っている人がいなかった。なんで、なんか同じ構図の写真ばっかなんやろか。風景写真は加点形式。鉄道写真は正解ありきの減点方式。こうやって見ると撮り鉄って減点法でしか評価してないのね。趣味のものを減点法で見ちゃうと、自分の作品も失敗ばかり目立って楽しめないし、他人の作品見ても荒探ししかできなくなるからギスギスするよね。模型なんかでも荒探しする人は嫌われる傾向にあるけど、撮り鉄の世界は荒探しが主流なんだな。その瞬間しか撮れない写真撮れたら、普通オリジナリティ出て満足するのに、切れるあたり小〇〇だなって毎回思う。なんで、なんか同じ構図の写真ばっかなんやろか。電車の写真を撮っているのではないからやで、図鑑の絵の再現をしているだけなんや。だから加点式ではなく減点式なんや。めちゃめちゃしっくりきた。なるほど、撮り鉄は減点方式だから他人に批判用で点のために自分は何しても許されると思ってるんだ。トリミングしたらダメってのが一番わからないなら、現像で補正すんのもダメにしろや。RAW で撮っといて後から手直しとか禁止しとけ。画角の関係でトリミングしないと作れない構図ってあるのにね。不思議だ。こだわり症候群だよ。白か黒かはっきり分けなきゃ気が済まないタイプなんなめんどくさ。減点方式だから、対象物以外は減点トリミングは減点。減点方式だから芸術ではなく、試験に近いだな。みんなで似たような写真撮って、みんなで必死に荒探しして何が楽しいんやろうか。撮り鉄は他の撮り鉄にマウント取るために、写真撮ってるところあるからな。もちろん写真をコレクションしてるだけの人もいるけど、常識というか余裕のないやつほど、攻撃的で減点方式にこだわってると思っていい。撮り鉄の立場から言わせてもらえれば、編成写真ってのは肖像画に似ているんだよ。パスポート写真みたいに様々な規制があって、それと同じなんだよ。それ勝手に身内でルール作っただけじゃん。下手くそだから例題なぞった問題しか解けないんでしょ。自分で創意工夫ができないから構図がみんな一緒になるし、構図固定されるから特定のポイントに常識通じない限界知能が集まってきて、やりたい放題暴れる。この構図が一番入るからこの構図で撮りたい、まではまあわかる。そのために不法侵入したり気を切ったり、標識引っこ抜いたりする気持ちは、全然わからない。その一番入るってのも、自分がそう思ったからではなく、他人が認めてる構図だからなんでしょ。なんだかな。子供の頃見た図鑑は全部この構図だったな。子供は、よ子供はな。僕が考えた最強の電車図鑑でも作るのかな？江ノ電のやつはいい写真だよな。あの写真撮った人自身は良い写真撮れた。って反応で、珍しく感じの良い撮り鉄だったように覚えてるから調べてみたら、そっちは確認できなかったけど、2021年、令和3年12月31日のコミックマーケット99では、鉄道ジャンルのサークルが集合する場所に自転車2機本人が登場した。っていう2機のその後見つかって朝から笑ったわ。あの写真撮った撮り鉄は写真家名乗っていいと思うわ。2機、普通にサークル参加してたからな。あの自転車ポーズのアクスタとか扱ってたぞ。なんという商売上手。まさに真の陽キャ。江ノ電自転車2機、大好き。いい写真だわ。江ノ電2機2021年か。もうそんな経つんだな。やっぱり江ノ電2機の写真は素晴らしいな。オリジナリティ溢れ、地元民に愛されている感じが伝わってくる。電車なんて、乗りたくのないのに乗らなきゃいけないし、無駄に人が多くて混んでるし、人身事故とか遅延とかにこちらのスケジュール乱されるしで大嫌い。好きになれるようそれなのに、よく熱心に写真撮りたがるなぁと思うよ。どうでもいいことに一生懸命になれるなんて、素敵だな。そんなわけない。邪魔する方も大喜利みたいになってきてるな。良いね、どんどん邪魔しよう。邪魔してるやつもチーなのが笑える。顔出てないのにチー顔なのわかるんか。もしかしてモニターの反射見てない？そこまでして他人の邪魔したいってのも、何か問題あるだろうよ。
悪い奴だからやってもいい。ってのはちょっと、撮り鉄が、の方が小丸持ちだろ。基本的に人の趣味はばっかにしないけど、撮り鉄だけは別。なんだ今日は撮り鉄湧いてんのか。面白すぎるだろこれ。もっとやれよ。撮り鉄妨害競争とか面白そう。流行りそう。しかし野獣先輩とか連邦とか活用の仕方がええわ。クール。こういう遊び流行りそう。昔、X に欧米の人が江ノ電かなんかの撮り鉄の邪魔して、クールな対応してたような。時間あったら手出しイコール5ポイントで、気象ポスターイコール15ポイントで友人と遊びたい。これもう世界的競技か何かのレベルやん。そもそも撮り鉄が鉄道会社の運行を妨害する競争をしてる人たちだろ。俺もマナーの悪い撮り鉄は苦々しく思っているが、もし撮り鉄が存在しなかったら、電車の顔を思い出すことは非常に困難になるよな。必要悪として仕方のない部分も認めよう。撮り鉄の詭弁を本気にするなよ。なんでかわからんけど、撮り鉄だけはどんなに迫害しても OK な気がする。撮り鉄は頭おかしいのが多いからな。消しゴムマジックで消してやれよ。最高の一枚を撮るためになりふり構わない撮り鉄と、撮り鉄を妨害する人。両者一歩も譲らず、この戦いはまだまだ続くのである、飯馬。ご視聴ありがとうございました。